さんこんにちは。エビル駅前店の池田と申します。本日は、新築の建ったばっかの物件ですね。月光昭和町駅裏の物件ですね。ご紹介させていただきます。ではグラッと回っていきましょうか。早速なんですけども、ジャネスの駐輪場になってます。カメラにも安心です。こちらがエントランスになっておりまして、まず左手にあるのはダイヤルロック式のポストですね。で下が宅配ボックス、お忙しい方もご利用いただけます。セキュリティ面も充実しております。引き続きオートロックで入っていきまして、もう共通ですけども、建物掲示板こちらで物件の情報随時ご案内ありますのでご確認お願いいたします。はい、ではお部屋のご紹介なんですけども、見てください。エントランス共用部分最高もいいです。では角部屋306号室のご紹介なので歩いて進んでいきましょう。もちろんついてます。で入ってもう自動的に電気つくようになってますので便利ですね。また横長のシューズボックスです。すごい大容量ですね。でそのまま奥にあるのがリビングとちゃんと仕切りされてます。見てください、ウッドパネルのお手洗いです。ここには収納がついてますのでトイレットペーパーと入れてください。こういった設備もついてますね。はい、ではリビングのドア開けていきます。まずこちらなんですけど浴室ですね。入ってすぐ左手に独立の洗面台がございます。電気もつけるタイプですね。お決まりのシャンプーのレッサー、高さも変えれるタイプと3本もついてます。でこちら僕の背面の洗濯板ですね。洗濯板もない物件あるんでこれあるだけでも付加価値になります。でそのまま浴槽ですね。もう浴室の乾燥もついてますんで、アクセントクロスのこちら側の湯沸かし設備ですね。リビングの呼び出しもできますし、時間表示もできます。またその他もろもろですね、追い焚きはもちろんいろいろ使っていただきます。でもちろんサーモもついてますということですね。はい、では、お部屋の方進んでいきましょうか。綺麗なタイプですね。新築らしい。左手のこのクロスもかなりおしゃれです。まず最初に出迎えてくれるのが L 字のカウンターキッチンですね。今度2口ついてます。お一人暮らしで2口十分ですね。で、僕の背面にあるここが冷蔵庫置き場ですね。まあいろいろ全然棚置いて食器等を置いていただけたりもできます。重複しますがこちらが先ほどの設備ですね。リビングとリンクしているものです。で、こちら最高の面もこうやった配慮されてますので、ガラス扉ですね。で反対側が収納と、しっかりポールが付いてるのでハンガーかけていただいて上には折りたたんで収納していただきます。でこちらもお入りください。こういった感じでリビングを仕切りしていただきます。正直決して広いとは言えないんですけども、まあこういった日当たりも良くて室内乾燥もできるタイプになってますので、まあ、天気が悪い時期とかも安心です。もちろん新しいエアコンもついてますし、その下には空調設備ついてます。これは最近なんかありがたいです。でバルコニーなんですけど、バルコニーを見てください。ウッドパネルですよ。こちらの避難器具入ってますので物件も設備ですね。でこういった感じで洗濯槽3本させていただけるタイプですね。こういったスタッフいただけます。
で見てください、この眺望なんですけど、すごい電気、青空に、まず目の前がビッグカメラですね、にあのホテルがあります。その右手にはイオンが見えると、大都会岡山の眺望が高望みできます。はい。